お客様にご案内いたします。このホームから発車いたします列車は、しばらくございません。上野東京ライン、宇都宮線、高崎線直通の列車は6番線からの発車です。なお6番線から発車をいたします。上野東京ライン、宇都宮線、高崎線直通の列車も先ほど、品川川崎間一応の相反地いたしました列車がございましたのが安全の確認作業を行っておりました。安全の確認が取れまして、運転再開となっております。お客様にご案内をいたします。このホーム